リンゴありがとう。葵ちゃんさんありがとう。休めましたか？コンサート後は休めたね。今日はお仕事あったんですけど、コンサート後休めた休めた。亀さんありがとう。こんばんは。幕張のあと実家に帰ってないですね。お仕事とかあったから、そうあんまり入れないなと思ってやめちゃいました。スプラに戻ります。難しくてさ、スプラが本当に下手で、もうなんか全然もうすぐさやられるからさ、本当になんかもう悲しくなって、もうどうしようってなってさ、昨日いや練習あるのみかってなったけど、どうやったら上手くなるんだろうと思って。どうやったら上手くなれるんだってなって。ヤシタンさんありがとう。葵ちゃんさんありがとう。ドマさんもありがとう。どうやって強くなれるんですかね。自分も愛知と話してみたいから、来て来て、ぜひ。こんばんは。体育会系ですだね。いやマジで難しいよね。どうやったら強くなれんの。もう本当に自主練あるのみ。マジでさ、本当にさ、スイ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 さ、あのゲームをさ、なんていうの、もう敵とかもさすぐ打ちまくってというか、すぐにやられないで逃げたり、そう攻撃したりってすぐできるようになりたいんだけど、うん、無理だよね。そんなすぐには上手くなんないよね。やっほー皆さんこんばんは。武器ね、ローラー使ってる。生写真の愛知がすぎて予約しました。何のやつだろう、あれニットのやつ。マップ覚えるのもあるんだけどね、マップ覚えた方がいいってね、なんか YouTube で見た、ゲーム実況者さんの。なんかお散歩、お散歩っていうさ、あれ機能あるじゃん。お散歩のでなんか一旦マップをこう覚えちゃった方がいいよみたいな、そう地形をこう理解してみたいな言ってて、昨日夜な夜なお散歩ちょっとやってたりしたんだけど。あらもう市村優念、そうなん、仲良くしよう。葵ちゃんさんありがとう。こんばんは。マジで難しくてさ、本当に。覚えたいけど一人でお散歩したくない。わかる、でも踏みつぶされた、やばい。そりゃむずいよ。そう難しいよ本当に。私はそのローラーでぬりぬりするのが好きなのであの最初に何かもう端からこう塗り線でちょっと塗り塗りして、でちょっと最後らへん後半にあの試合にちょっと攻撃をしていくという戦法です。愛知押しそう
本当かい、仲良くなろう。ゆたちさんお疲れありがとう。バケツは楽しそう。まだね私そうちょっとあれがないんだよね、武器がない。こんばんは。多分 Y よりうまい。絶対なんかさ、そうだよね、なんでみんなうまいんだろうね。マツさんありがとうございます。ドラフト会議ね、ドラフト会議か。私でも甲子園全然見れてなかったから、誰が強いとかあんま詳しくないかも。ソフトバンクが海外の選手を1位指名なんちゃらみたいなのは見たの。こんばんはってやつは見たけどな。10時から10時までなの。あ、バイト頑張ったよね。そうな、明日ちょっと朝早くて仕事が、そう仕事集合時が早いから早く寝るんだ私は。今日眠い、結構眠いから寝れそう。休団されそう、嘘マジ。いや千賀投手いなくなったらやばいよ。早起きして仕事頑張る、えらい。寝そうな顔してる。私眠くなくても眠そうって言われるからね、365日24時間眠い顔してるんだと思いますもはやもうそういう顔ですね。こんばんは。いやスプラ上手になりたい本当に。どうしようって感じ。どうやったらうまくできるんだろうって。もう慣れるしかないのかな。マップを覚えつつ。もう慣れていくしかないのか。練習あるのみか。おいちゃんさんありがとう。もう急いで強くなりたいよ、ねでもそんな近道は無理ですね。なんかさ強いっていうか、あんまりすぐやられない方が楽しいじゃん。チームの力になれなくてさ全然申し訳なくなっちゃうのよチームの人に。そう MJ さんありがとうございます。そうでも YouTube とかでちょっと独学してる。チームの力になれなくて情けないってなってね。ズッキーさんありがとうございます。クマさんありがとう。電波悪すぎて止まってんの。電波しっかり。あそう聞かないと収録でした今日はね。沖さんと初めて。お気に入り YouTuber できました。わかんない、誰かいるかな。
まだあんまり。よたはちさんありがとう。あ、よたはちさん待って、昨日のやつだ。昨日のいなかったよね、確か。落ちてたよね。見せますね、これ書きました、ビスのやつね。ありがとうのメッセージカードです。昨日スクショなりぜひ。4位症状ありがとう。ありがとうございます。見れた？見れましたか？ありがとう。で、6位までに入った方は、あの自撮りをねして、あのリクエストしてくれたポーズで写真を撮って、それをモバメに今送り途中なのね、1枚ずつなので、なんかしてほしい、指ハートピースとか、なんかグーうーんとか、なんかあれば、それをして写真を撮ってモバメで送ります。自撮りをしてしますよ。スクショ OK。 リクエストできるのですよ、してください。あればね、リクエストあれば、なければ私が勝手に決めますけど。愛知のおかげで電波生き返ったかも。え？マジ？超能力で直しといた。チェキです、チェキ。クロちゃんさん、ありがとう。いっぱいありがとう。前玉さん、ありがとうございます。六大将軍の褒美。お任せでお願いします。思いつかんし。よたはちさんらしいということで、じゃあ指ハートしておきます。オッケー、指ハートをしときました。良きかな。208日、ありがとうございます。あっち、ありがとうございます。そう、今日は結構喋ったのね。
聞かないとのね収録していきまして、明日は明日は市村城を収録するんでそう、しゃべりしゃべり、ラジオしね、そうダブルラジオ、ラジオ楽しいなってでも思う。うん、一応ラジオはね不規則だね。まあ、でも明日収録しちゃうから今日送ってくれたらギリかな。どうだろう。ギリ。いけるかもしれないので、お便りぜひ送ってもらえたら。整いタイムでも一番ラジオの方が喋るからね、もう本当に。そう、なんでもないネタがやや継続ではあるよね。でも定期的に継続みたいなことだよね。お願いします、お便りお待ちしております。あ、もう少しでハロウィンか。ハロウィンだよね。ハロウィンのあのディズニーに行きたいなってすごい思うんだよね。ハロウィン、ディズニーハロウィン行きたいんだけど、なんかねちょっと安くなってるらしくて、ディズニーがそのコロナのワクチンのやつとかでね。そうだからめっちゃ混んでるらしくて、めっちゃやだそれが。髪かわいい、外羽ね。そう、混んじゃってるのはなーってね思うよ。ハロウィンディズニー行きたいな。ハロウィンといえば、まああの耳か情報じゃない、ツイッター情報、あ、TikTok、 あ、ツイッターかな、なんかで見たんです、すごい行列で。ハロウィンのあのスタバの新作、そう飲みたい、飲んだ人いるかな、もう今日から発売だったんですよ。飲んだ方いるかな。ボンボヤージュでクランチを買って迎え行った。え、マジ、かわいいよね。ボンボヤージュで買えるもんね、全部。ショーラムで遊園地券もらったけど行ってないね行けてないね。でも有効期限とかないから、そうちょっと行ってないんですよ。グリーンランドとか行こうとか言ってたんだけど行けてないね。紫いもののやつ今日から美味しいのかなっていう、まあでもまずくはないね絶対と思うんだけど、私は 甘いのにいける人なので、なんか甘いの苦手な人だったら、あ、甘すぎってなるかもしれないけど、私は大丈夫だと。こんばんは。めっちゃ海外の人多くなってた。アイリ様好きです。唐突な告白。全くいい、クランチチョコ配ってた。
優しい。普通のさつまいもが美味しかった。まあそうだよね。週末飲めて飲みたいな。飲めたら飲む。そう、前回のやつ飲めなかったんだよね。前回の焼き芋。じゃあ飲むタイミング失って、幕張コンサート終わったら飲もうって思ってたけど、いや帰ってきて絶対飲もうってスタバ寄ってみたらなかったんだよね。大当たでした。水っちさんありがとう。高速のねサービスエリア、わかる、買いたくなる。前回の美味しかったらしいね。サットンさんありがとう。こんばんは。飲むタイミングよく逃すけど、のわかる。でもなんか今回のハロウィンも多分期間限定かも。短そう。ハロウィンだもんね。期間限定でした。じゃ短いんだよ。だからもうね、結構あっという間に終わっちゃうかも。三角チョコパイも別に今まだあんまり、食べたいとはなってないね。なってはないけど、確かにね、売り切れちゃうよね。ズッキーさんありがとう。アイチアバト出た。ほんと？おめでとう。このルームで投げたらさ、そのアバターがもらえるとかだったらいいんだけどね。それはちょっと優しすぎか。山本ね、山登ってきた。いいね。山登りいいね。山登りいいな。したいな。ワンピースまだやってるんだ。こんばんは。写真送ってくれ、ありがとう。旅行行きたいな。旅行に行きたいけど、なんか旅行に行きたいっていうか、車でなんかちょっと長旅したい。お父さんが大変なだけだけど。お父さんっていうか運転が大変だけど。まあ、野球トークしたいわ。したいね。ね、声出し SKE さん声出ししてるみたいなんだけど、やばくない？すごい。もうファンの方からしたらちょっと泣けるよね。カフェ、あ、アイスカフェよるん
賞をくださいったのマジ。いや、なんて頼んでるか分かんないよね。確かにそれは。紅葉を見に行きたい。いや、なんか高速乗っていろんなサービスエリアも泊まりつつ、あの目的地に向かって、一泊してみたいなありだなって思う。あ、スキーでもいいな。私はその年明け、あ、年末とね、新年は実家に帰る予定なので、まあ、だから家族とどっか行きたいんだけど、どこに行こうかっていうね。青いちゃんさん、ありがとう。愛知の助手席乗りたい私が運転側うん、車で行くけど結構しんどい、遠い。声出したいって声出してたうーん、コール聞いちゃったらもうなんか感動だよね。ダジャレが2つも続いてるよ。でも宿泊する人多いのかな。どこに行きたいかな。でも好きに行きたいけどね、私的に。去年行ってないから行きたいかも。スキー回りちゃりだな。韓国は行きたいけどね。ああ、あ、宿だ、ん、宿代が逆に高くなった。そうなの。でもさ、高くなってもさ、その旅行割があるからさ、どっちにしろ旅行する人増えてるね。そっか、ほうがいいかな。月ね月やばい。でも美味しいもの食べたい、確かに。なんかグルメだよね、やっぱ旅行って。結局や、グルメだよな。旅行のさ、旅の醍醐味グルメじゃない。もう私は写真とか撮りたいけど、写真とかも結構重視したいけど、大人の旅はやっぱグルメでしょ結局ね。京都旅行行く。すごっ、一人でいいね。
行ってみたい、一人で京都旅行行きたいな。一人で行くのいいね。月まで3キロの看板が割と夢面白い。月ってなるよね。もう旅行ってお金かかるん、確かに。グルメだな、食べたいものとかそういうのを目当てで旅行したり、あ、ここに行きたいってなったりするよね。あとはまあここの観光地行きたいとかでまあ決めたりすると思うけど、一元出て直行やばい最高、すごい行動力。プレイリスト作るでいいから分かるよそれは、うん、大事。北海道マジでね、いいな、一回も行ったことないや。うん、焼きカレー美味しいよ。門司港の焼きカレーすごい美味しかった。そう、また食べたい。私もカフェもいろいろあるね、結構あるね。インスタとか TikTok とかね載ってるね。うなぎ、ラーメン、しばらく旅行はお預け。まあそうですよね。ご飯にしてる焼きカレーはね、そのチーズが大量にね入ってて、とろけるチーズが、それが最高でしたね。そう、それが最高だった。ねえ、ラーメン巡りか。ラーメン、お店でラーメンをさ食べたのさ、マジでさ記憶にないんだよね。そう、それぐらい行ってなさすぎてちょっと忘れかけてるお店の味を。顔色？あ、ライト一緒だよ昨日と。ちょっとね色変えてんだよね。これはなんか白、めっちゃ白っぽい感じ。これ普通標準ライトで、オレンジっぽい色してる。これね、弾丸かな。弾丸かな。クロちゃんさんありがとう。佐賀の有田の焼きカレー、1位はちょっと気になるね。大差ない？嘘、あんま変わんないか。弾丸になっちゃうのね。まあでもそうね、
あんまゆっくりいつもできないんだよね。アイリー久々ごめん、今日もかわいい。久々、元気だった？何してたの？忙しかった？こんばんは。今日早めに寝れたらいいな。明日朝早いから、朝から夜までお仕事。あ、そっか、面接でしょ、やばい。あ、頑張って。いや大変よな。来週パジャドラ出るけど、パジャドラ出てなさすぎて忘れてる。もう大分はねパフォーマンスないね、多分。クリエイターズだっけ、なんかイベント、そっち天神でもあるかもしんない。そっちはパフォーマンスだけど、大分はね違う、スポーツイベントかな。そう。いや、テスト勉強もう頑張って、本当に応援してる。愛理のことも忘れないでね。重い女。公演自体ちょっとね、そうね、久々かな、そのパジャドラ。この前制服の目私はクリエイターズだっけ、そっちの方は出ないね。天神の方がいい。そう、忘れないよ。よかった。よかった、応援してるよ。大分と同じ日だからね、ファンの、自分のファンの方が来てくださったら、大分の方に来てくださったら嬉しいけど、そっから大分行って天神行く人もいるのかな。行けるもんなんかな。大分配信ないね、多分。そういう歌ったりしないからないと思うからな。なんでまだなんだろうな。始まり、コールラブさんの新曲さ、めっちゃむずいよね、歌うの。ズッキーさんありがとう。そう、ファッションショー、なんかランウェイみたいなのはあるっぽい。そう、私も初めてだから、ちょっとどんな感じか。お勉強してきます。偉いよ、お勉強頑張って。終わったらもうとことん遊べる。仕事で行けない、行きたかった。そうなの？あー残念。またの機会に、また行けたらいいな、行けたらいいな、お仕事で。
褒めてください。いや、1対1でみんなと話してる時は私大体優しいですよ。おしゃべり会ね、もうつっか、オンラインは10月今月で最後かな。確かにクリなのね、ラジオ。イコーラーブ、そろそろ今日はちょっと早めに終わろうかな。明日も早いのでね、ちょっと早いので、うん、カレー作ってたから、え、そうなんだ、カレーイタチさんありがとう。主婦やん、もう主婦すぎるな。うちもラジオ送ったって、ありがとう、メッセージよろしく。ダーチさんファイトありがとう。ちょっと寒いからね。そうね、うん、部屋はあったかいんですけどね、全然外寒いよね。ちょっとでも寝るとき寒いかも、うん、暖かくして寝てください。皆さん早起き頑張ります、頑張ります。やばい、あーにゃ、主婦ですよ、あの方は主婦や。仕事をもしこれから仕事頑張ろう、頑張って。副業さんお疲れありがとう。私も早く寝るの頑張ろう。13位なおさん、12位キムケイさん、11位おたらんさん、10位ゆうつなばらさん、あー変わっちゃった、13位キムケイさん、12位おたらんさん、11位タグ JP さん、10位ゆうつなばらさん、9位 MJ さん、8位クロちゃんさん、7位さとしさん、6位こいっていうかあいにくさん、5位ヨタヤチさん、4位サマラスさん、3位ホグピグさん、2位アオイちゃんさん、1位ツッキーさんです。ホグピグさんありがとう、サットさんありがとう。6度、え、寒、6度寒すぎ、めちゃめちゃ寒いね。ちょっとみんな体調ね、この季節の変わり目ってマジで大変だから、体調管理がね。ありがとうございました。皆さんおやすみなさい。早起き頑張れる方頑張る方っていうか頑張る方、一緒に頑張りましょう。バイバイ、おやすみなさい、バイバイ。